モデルの小森純、30、が19日午前3時52分、第2個となる 2894g の男児を出産した。自身のブログで、40W4D、AM3 時52分、無事に私たちの元まで会いに来てくれました。2894g の元気いっぱい男の子を産むことができました。と報告した。生まれたばかりの我が子に対し、痛かったね。怖かったよね。ごめんね。でもね、私は元気いっぱいなあなたの泣き声を聞いて、本当に安心しました。勇気を出して道を進んできてくれて本当にありがとう。本当にお疲れ様。これからはどんな時もみんなで一つの家族。この奇跡を忘れずに、どんな時も支え合って生きていこう。と感慨深げ。夫も立ち会ったようで、ずっとつきっきりでいてくれたパパ。いやーやっぱり最高に最強に心強かった。彼のパワーはいつだって私の弱い心を強くしてくれる。改めて、あなたの子を無事に産むことができて、本当に幸せに思います。と感謝を伝えた。二児の母となり、今日からまた家族が増えました。これからは幸せばかりでなく、たくさん悩んだり、たくさん頭を抱えるようなこともあると思いますが、私たち夫婦の両親をお手本に一生懸命育児、家事に専念していきます。と気持ち新たに綴っている。2011年に7月に結婚した元モデルで現在はアパレルブランドを経営する夫の今井良氏も同日早朝、自身のブログを、こんにちは、赤ちゃん、とのエントリーで更新。朝方、我が家の2号が生まれました。予定日を過ぎていつ出てくるもんやらと思ったら3連休初日に現れるという、空気読みすぎなタイミングで誕生した次男坊。母ちゃん、息子お疲れ様でした。やかましい親父と兄貴のこと、これからよろしくねわら、と呼びかけた。空気読みすぎなタイミング、といえば、小森は昨年9月27日に出演した、第21回、東京ガールズコレクション、2015アウツムーンウィンテア、のステージで妊娠を発表。そして出産日の今日、ちょうど第22回目の同イベントが開催されると、こちらも出来すぎなタイミングとなった。